太郎クッキー作ってみた。今回は金太郎飴の作り方を利用して作りたいので、まずたくさんの棒を量産します。ちなみに富沢商店さんの冷凍クッキー生地を使用しています。完成イメージはこの通り。バッチリやで。イメージ通り組み立てていく。切るぞ。大失敗。ドカン打つ。再挑戦。結構いいよね。あとは焼いて完成。うまい。みんなも作ってみてね。